ありがとうクレドール。いやー、クレドール新作ロコモティブ来ちゃいましたね。去年クレドール50周年記念で復活したよなって思いましたよね。いや、しかしですね、2025年なんとレギュラーモデルが登場しました。めでてーってことで、今回はそんなロコモティブを紹介してみたいと思います。最初にオリジナルのロコモティブについて触れていきますと、デザインはあの巨匠ジェラルド・ジェンタによるもので、1979年に発売されたモデルです。デザインのモチーフは蒸気機関車で、ベゼルのネジとかブレスレットとか至る所に六角形があしらわれていますね。これはもういかにも70年代のジェンタっていう感じがいいですよね。そして今作の話に移っていきますと、まず目を引くのがダイヤルですね。去年限定で復刻した GCCR999 とは異なっていて、六角形のダイヤルパターンになっています。クレドール公式によると、深みのあるグリーン六角形それぞれに交互に方向の異なるストライプ模様を施しており、光の当たる角度によって色が明滅するように見えるダイヤルだそうで、質感は気になるところですが綺麗そうですね。ダイヤルに使われている色はグリーンライトと呼ばれているんですが、グリーンライトとは青信号に由来する物事を進める際のゴーサインを意味する言葉として使われているらしいですね。ムーブフォワードをコンセプトにしたロコモティブ新製品ってクレドールは言っていて、このグリーンライトもそうですし、あとはロコモティブというモデル名自体も機関車と牽引力となるものという2つの意味があるので、まさにブランド50周年を経てここから前進するんだというクレドールの意気込みを感じるモデルになっているのではないかと思います。ちなみにダイヤルに関して言えば、12時のインデックスがオリジナルとは違って2つのバーになっていますね。でも元々のデッサンを見るとちゃんとバーが2つあるので、ここはジェンタデザインに忠実になっていて好印象ですよね。それからオリジナルと異なるというところでは、ケースの材質がブライトチタンになっているというのも見逃せないポイントですね。ブライトチタンは普通のチタンと違って色味が白っぽくて綺麗なんですよね。で、さらにステンレスより軽いのでめちゃくちゃいい素材ですね。限定版の方だけではなく、レギュラーモデルにもブライトチタンを使うあたり、ロコモティブが特別なモデルだってことでしょうし、クレドールのこだわりを強く感じますね。あとはムーブメントにも触れていきますと、ロコモティブには自動巻きのキャリバー CR01 が使われているんですが、これ何が偉いって薄いことなんですよね。オリジナルのロコモティブはクォーツの時計だったので当然薄かったんですが、この復刻版ロコモティブ、厚さが 8.9 ミリで非常に薄い作りになっている。つまりオリジナルのプロポーションに近いものになっているっていうのがいいですね。新作の基本的なところはそんな感じなんですが、ここからはですね、私がロコモティブに関して注目したところを話していきたいと思います。クレドールのホームページにこんなことが書いてあったんですね。開発当時、ジェンタ氏は何度も日本を訪れ、成功と親密な関係を築いており、クレドールのために時計をデザインすることに喜びを感じていたといいます。ロコモティブという名前もモデル開発時にクレドールを牽引し、未来を担うモデルになってほしいという願いを込めてジェンタ氏が名付けました。ジェンタ氏がデザインした時計はあまたありますが、名付け親となったことはケウであったと言われています。これなんですよね。ロコモティブってジェンタ本人が命名していると。しかも本人が命名するのは珍しいと。これは当時の時計のデザインって買い取りが主流だったからかなとも思いましたが、ここなんですよ、私が注目したのは。それからウェブクロノスの記事でロコモティブに触れられていたものがあったんですが、その記事にはジェンタ自身が発行した公式の小作品集にはロイヤルオーク、ノーチラスに続いてロコモティブが並べられている。正直この時計は全2作ほどの完成度を備えているわけではない。しかしジェンタにとって思い入れのあるプロダクトであったことは、その並び順が雄弁に称しているってありました。これなんですよね。この2つのエピソードからわかること、ロコモティブってジェンタのお気に入りだったことは間違いない。明らかにロコモティブはジェンタにとって特別なモデルだったんだろうということなんですよね。
どの世界でもあるあるだと思いますが、世間の評価が高い作品と作者が好きな作品って違ったりするじゃないですか。私どっちも好きなんですよね。ジェラルド・ジェンタがデザインした傑作はいくつもありますけど、やっぱり本人の思い入れが強い作品っていうのは特別だと思うんですよ。正直クロノスでも言ってますけど、デザイン的にはロイヤルオークとかノーチラスの方が評価は高いと思いますし、好きな人も多いと思うんですけど、やっぱりですね、こういう情報に触れちゃうと好きになっちゃうんすよね。何よりこの作品に対する作者の気持ちを忖度してみると、よりよく見えちゃうと言いますか、作者が気に入ってる作品だもの、そりゃ行くわってことになっちゃうんすよ。それからもう一つ言いたいことがあって、これもデザインに関することなんですけど、ラグのところセンターラグになってるじゃないですか。同じジェンダデザインのロイヤルオークを例に出しますと、こちらはケースからブレスレットにかけて流れるような一体型の形状になってますよね。一方でロコモティブはセンターラグなんですよ。最初見た時、どうしてもこのラグがあんまりピンときてなくて、すごく癖を感じていたんですよね。ロイヤルオークみたいになんでしなかったんだろうとずっと思ってたんですが、この前ロコモティブを腕に乗せている画像を見てですね、ピンときちゃったんですよ。何かというとですね、一体型のブレスレットってケースのボリュームが結構あるように見えるんですよね。ラグの部分が幅広に見えて、一方でセンターラグにするとラグにボリュームがないので、すごくスッキリとした印象になってるんですよね。ケースがよりコンパクトに見えると言ってもいいと思いますが、それがすごくいい。同じケースサイズだとこのセンターラグの方が小さく見えるので、そこは明らかな魅力だと思いますね。さらにセンターラグにすることでケースの六角形がより強調されていて、ロコモティブの特徴、それから良さみたいなものが前面に来ていると思うんですよね。いやー、これに気づいた時、うわーと思っちゃって、あ、なるほどと合点しちゃって、そうなったらね、めちゃくちゃいいデザインだなって思っちゃったんですよね。ちなみにこれは自分の中で腑に落ちたっていうことなので、この解釈が正しいとかは分かりませんけれども、まあこの感動を伝えたかったんです。はい。それで最後に価格のことに触れていきたいんですが、定価が187万円なんですね。正直ちょっと高めに感じてしまいましたね。日本製の時計って例えばグランドセイコーとかも見てもらえればわかると思うんですが、スイスとかドイツの時計に比べて明らかにコスパいいじゃないですか。白樺シリーズとかこの値段でいいんかいって思うんですけど、それと比較するとどうしてもお高いかなって思っちゃうんですよね。しかしですね、それだけ特に外装とかに力が入ってるんだなと、そういう風にも感じます。で、この187万円という価格、非常に巧妙と言いますか、絶妙なところついてるなと思ったんですが、ラグスポの競合がひしめいてるんですよね、この価格帯に。例えば IWC のインジュニアが177万6500円、ジラールペルゴのロレアートが201万3000円、ショパールのアルパインイーグルが217万8000円。いや、悩むって。200万円前後でメジャーなモデルがこれだけあるんですよね。というか高くなってますね。アルパインイーグルとかこんな高かったかなと思っちゃいましたよ。まあそれはいいとして、ロコモティブは結構強力な競合モデルがいるので、迷いがいがあってある意味楽しいんじゃないかと思いましたね。はい。それから発売は5月23日らしいですね。意外と発売は先なんですね。ということでロコモティブの紹介でした。何はともあれレギュラーモデルで出してくれたのが非常にありがたいというのが一番ですね。もしかしたら今後も別のダイヤルカラーのモデルが出てくれるんじゃないかと期待してしまいますね。ブラック、グリーンときたので、次はブルーダイヤルをお願いしたいと思います。はい。では今回はこの辺で。みんなあったかくして寝ろよ。いやー、久しぶりに長めの動画を作ってしまいましたけれども、この前の動画でもですね、温かいコメントをいただきまして本当にありがとうございます。実際問題バーチャル世界もいろいろあるみたいなんで、油断はできないなと思いましたね。はい。それでまあそんな感じでちんたらしているうちに、季節は冬を越えて春といった具合なわけですが、春といったらね、もう皆さんおなじみのあれですよね。
時計の春、新作の春ってことで、いよいよウォッチズ&ワンダースの時期が近づいていますよね。もうすでに今回のロコモティブもそうですし、 LVMH グループも新作を発表しちゃってますが、ウォッチズ&ワンダースでどんな新作が出るのか非常に楽しみですよね。今年の新作予想みたいなのも見かけますけど、その辺は iPhone みたいなあからさまなリークがないので結構楽しんで見れていいんですけれども、かくいう私も今年の注目ブランドの動画も出しちゃってますし、こういうお祭り的なムードも好きなので存分に楽しんでいこうと思います。まあそんな感じなのでね、休んでる場合じゃねえってことでもう少し頑張っていきたいですね。それでは。